おはようございます。ペパロシキシーのクーリキです。うんね、そうなんです。なんかね、囲まれてるんですよ今日は。まあね、この背景よく番組でも見ると思うんですけども、ミニ四駆の数がねちょっとね多いんじゃないかと、自主的に片付けようかなと思っとるんですよね。じゃあちょっと出しましょう。出しましょうっつってもどこから手つける、これどこから、とりあえずなんかね転がってる袋とかからいきましょうかね。はあ、とりあえず出すのは出せたということですけどもね、まあ散らばってますよね。まあカーボン何枚あってとかね、ブレーキ何枚あってみたいなのが整理できたらいいなと思うんですけど、これ一個一個メモしてたらぶっちゃけまあ超めんどくさいし、そこメモできるんなら俺片付けれたと思うんですよね。そんな中便利なねアプリケーションがあるということで、こちら SnapsSNUPPS SNAPS ということですね。全世界で200万人以上の方が使っているというね、これなんか超便利みたいなのを聞いたんで、ちょっとこれでせっかくなんで今日やってみたいかなと思います。あの日本語版が出たんでね、ありがたいねこういうのね。うちにはね、トムがいますんで、トムにこう聞けばなんとかなるんですけども、いちいちこうアプリのためにね、こうトムこれなんて書いてんのみたいな、ですねみたいなやり取りするのはねちょっと大変だったんで、まあ、日本語版リリースされたということで、ちょっとじゃあこの日本語版のスナップスを利用して今回このパーツをねちょっとお片付けしたいかなと思います。 iPhone でも Android 携帯でもどっちでも落とせるそうなんで、で元々なんかこのアプリはスニーカーとかね、カードゲームとか、まあフィギュアとか、そういったまあコレクターの方がよく利用しているということでですね、なんかこういい感じになんかコレクションアイテムがダダダダダッと出てきたりするということですけども、ログインできました。あ、ログインできましたね。よし、じゃあ早速ですけども、このシェルフ、棚ですね、棚、まあこのパーツたちに必要なのも文字通り棚ですからね、その棚を作っていこうかなと思いますけども、っていうかなんか画面がね汚いですこれ割れてないですからね、前手前のこのこれね、 これだけが割れてる状態なんで、ちょっとね見やすいようにちゃんと剥がしてね、スペアのやつちゃんと買ってるんですけどね、こういうのも交換もねちょっとこうためらうみたいな。でこういうとこで拭いちゃうしね、まあ綺麗くなればいいんですよ、綺麗くなれば。はい、ということでですね、ちょっと中断しましたけども、早速シェルフね作っていきましょう。まずはシェルフのタイトル、ミニ四駆パーツ、パーツで、このね下のプライベートっていうところをグッてやると、非公開にもできます。基本的には棚に上げたものは、オンライン上で公開できたり、俺しか見れないよみたいな、だ俺のパーツだぜみたいなんで個人的な設定も可能と。おう、その辺の切り替えがあるのいいっすね。まあプライベートこれはオンにしとこうか。で完了。お、もうね早速なことを言われましたよ。整理しよう、そうしましょう。アプリにすら言われる感じですからね。プラスボタンをタップして新しいアイテムを作成してください。はい、ここのねプラスボタンポチッとな、すると、こうやって写真が撮れるモード、まあ、今もちろん僕が写ってますけども、なんかこういう風に写真が撮れるモードになります。でこれで撮ると、撮るっつってもちょっとじゃあここで撮ったらねどのパーツみたいになりますんで、あとこちら辺にしようかな、この辺で撮りましょうか。じゃあまず、あ、いいのがありましたね、愛用しておりますデクロスで、今写真撮りましたけど、撮ると、下に、僕じゃないですよ、この下に、1点アイテム追加しましたっていうのが出るんで、矢印をタップして次に進んでください。で進むと、もろもろのこう説明がね
入力できる画面になります。アイテムのタイトル、デクロスライトスモーク。デクロスもね、いろんなカラーラインナップ出てきました ね。そしてもうすぐ2がね出ますんで楽しみです。ちょっとよだれ出ましたけど楽しみです。でタイトル入力すると完了を押すと、ってなるとさっきのねシェルフの中にデクロスがいると。これ超簡単じゃないですか。写真撮ってタイトルつけたらもう棚にどんどん入っていくと。でこれでパーッと見ていくと、あれ何持ってたっけみたいなのが管理できちゃうですよね多分これ。えちょっと次のやつも行ってみようか。あとね本当にこういうねプレート系、こういうねプレート系が本当に在庫わからないですよ自分で。あれあったっけみたいな、なかったかなみたいなんで買っちゃうみたいなんがあるんすよね。これね去年の話ですけど、ハイパーダッシュの2017ね、あるんですけど、これも何個買ったっけなっていうのはねよく分かんなかったです。まあモーターね、ガチな方はもうたくさん買うとかっていうのありますけども、まあ、限られた小遣いでプレイしてる、我々のような方もねいらっしゃると思いますんで、モーターはどうしようかなみたいな感じで悩んだんですけどもね、モーターもねいっぱいありましたね。あーこんな買ってたかみたいな感じにね結果的になっちゃってるんで、もうちょっとこう管理大事にしてたらよかったかで、逆のパターンもあるんですよ。こんなにパーツがあるのにない、重要な探してるパーツだけないとかね多々あったんですよね。スナップスがあれば買い物してる時にペーって見て、あなかったっけなあったっけなみたいな、で使えばそこの棚からも消せばいいだけなんで、在庫管理がもうこれでできちゃうと。これ超便利じゃないですか本当に。あこういうのもね、こういうのもねもう本当にね在庫が分かんないですよ自分で。これいるんすよスーパー X のこれ、あの FMA とかにもね使えますんで、僕今あの FMA と、X 使ってますね。これはね超重要。あやっぱりねなんかこんだけあるとね、あのレアパーツもね発掘されますよね。サイクロンマグナムブラックメッキボディ、当時はこれはね350円で販売されてたというね廃盤商品なんでね。ダッツダッツ、これそうか、特にこうね自分なりの呼び方でもいいんですよタイトルつけるときは。これほんまはハイパーダッシュ2モーターですけど、別にそんな長いこと打ちたくねえっすよみたいな感じになれば、もう自分で分かればいいんで、ダッツとかね HD2 とかね、そういうのでも大丈夫と。おおおね、こういうペラ車とかもねあるだろうあるだろうみたいな感じで進めてたら使う時にないみたいなね、本当にそれ多いですよ。こういうのでちゃんと管理しとくと。はい、で順調にねパシャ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 ちゃんとこのシェルフの中に入れてるんですけどもね、キットも多いんですよね。でさっきパーツはまあ自分で管理したいんでプライベート設定して、まあ、非公開の状態にして、まあ、自分でこうペッペッペッペ見れるかなという状況にしてたんですけども、ちょっとね、まあ、キット言うてもですね多分レアなもの多いと思うんで、まあ、ちょっとキットはね公開にしてこんなん持ってますってね、いや自慢じゃないけどそういうのとね、そういう機能もあるんならちょっとやってみちゃおうかなみたいな、とりあえず出しますね。手前から行くか、いや上から行くか、どうする、どうするって俺しかいないんですけどね、どうする。上から行きましょう。ちょっと机乗らんな、乗らないっすね多分。一旦じゃあちょっとこのぐらいにしましょう。机にね乗らないことがね判明しましたの でまずはそのスナップスに新規のシェルフを作ると、マイアイテムのところから、これさっきパーツがねありますけども、マイアイテムのところから
このプラスボタンポチッと押すとシェルフを作る、で棚を新しく作っていこうと思います。ポチッ。でまたシェルフのタイトルが来るんで、今度は何しようかな。ミニ四駆キットで、今度はプライベート設定はオフ、まあ、つまりみんな見れますよということで、みんなでねコレクションシェアしたいなと思います。するとまた整理しようって言われるんでね、本当に文字通り整理しよう。よし、じゃあどれから行こうかな。まあ、手前から行きましょう。じゃあこれから、はいね、広島カープ、優勝しましたけども、広島カープモデルのミニ四駆でございます。やばい、写真撮る場所がないぞで写真を撮ったらさっきと一緒でタイトルをつけていくと、広島東洋カープコラボレーションモデル、するともうミニ四駆キットのところに追加されております。使い方はやっぱりすげえ楽ちんで便利ですよねこれ。じゃあ次、まあ、手前からどんどん行きましょうね。はい、ファイターマグナム VFX、 これ当時の方ですからね、当時のファイターマグナムということで、ほらね、ちゃんと内箱もこう、昔はねこの箱の裏にこういう風にこうアニメのねワンシーンがこう描かれていると。俺結構ねこの裏面好きやったんすよね。なんか、まあ、もちろん僕ね爆走兄弟列への号世代ど真ん中なんで、だからちょっとこう古いキットを開けてみてのあったみたいなね、そういう会心の一撃みたいなのを食らいたい派なんで、ちょっとこれもね撮っときましょう。よし、ファイターマグナム VFX 当時物って書いとこうかね。当時物、はい、じゃあ次、なんかねここにこう同じようなのがこう4台ありますけども、これはねビクトリーマグナムの、プライス限定のやつですね。この黒チョボが塗られてるところの色が入ってますよっていうことです。これはねゲームセンターの UFO キャッチャー限定で、展開しているシリーズということで、これ正式名称はなんだ、ビクトリーマグナム 21st Century Edition でした。センチュリー、センチュリーエディション、エディション。あ、そうそう、でそのほらプライズ限定といえばこちらね、ディオスパーダもございます。こういうシリーズもねあるんですよ。オレンジが入ってましたね。こういう感じでスケスケのディオスパーダオレンジ、かなりかっこいいと思うんですけどね。これご自慢のシェルフへ入れましょう。これは正式名称なんだ、ディオスパーダコルテッロ、コルテッロ、発音がちょっと分かんないですけど、ディオスパーダコルテッロでした。はい、どんどこどんどんどん、お、俺、ちょっと前にねやってましたオーバードライブ、それのね先行前売り券の特典で確かミニ四駆券、ミニ四駆付き券をねあったと思うんですけど、そこで買えた映画オーバードライブリミテッドアバンテということですね。これもまあねレアですからね。みんな映画見ました？オーバードライブ、僕は見ましたよ。あとねこういうのもあります、まあご存知レイボルフ、レックスフローリーね。あとはこれ、まあ、日本ではあんまり見ないですけどね、アバンテスポーツ。あ、でねなんかこういうのもあるんですよ、ほいビートマグナムリミテッドスペシャルって書いてあるんですけど、まあ見ないパッケージじゃないですか。でね、まあ、知り合いのレーサーさんとかにもいろいろ聞いたんですけど、まあ、見たことないみたいな感じのこといっぱい言われまして、シルバーメッキバージョンとここにね書いてるんですけども、まあ、中身をちょっとね見ようと思いまして、見るとですね
まあ、もちろんシルバーメッキバージョンと書いているので、ボディは、サイクロンマグナムのシルバーメッキをキラキラしてるねが入ってて、シャーシがねスーパー TZ シャーシなんですけど、 A パーツが白ホワイトでございます。で、ホイールが同梱されているホイールはですね、ちょっと蛍光がかったグリーンの台形ですかね、台形ホイールが入ってて、まあ、台形タイヤでですね、こんなのあったのということで、僕もこれ開けてびっくりやったんですけど、まあ TZ シャーシなんですけど、ほれスケ TZ、スケ TZ なんですよ。こんなのあったんすね。で、あのモーターもね内蔵されてるんですけども、これ見えますかね、キャップが青のモーターですわ。ただ内箱とかは日本語で書いてある、もちろん外も日本語で書いてあるということで、文字通りリミテッドスペシャルなのではということでですね、これもちょっとね上げときますんで、よかったらねこれ見ていただければと思います。実はですね、サイクロンマグナム TRF のリミテッドスペシャルとか、ビクトリーマグナムのリミテッドスペシャルとか、ハリケーンソニックのリミテッドスペシャルもあるんですね。でビクトリーマグナムだけ、スーパーワンのホワイトシャーシでした。で他はさっきと一緒の、スーパー TZ シャーシの、スモーク、謎が謎を呼んでていつ買ったのかっていうのすらも忘れちゃってる遠い記憶の話なんですけど、まあこれもちょっとこうアップさせていただいて、なんかご意見ご感想みたいなのもねあればいいかなと思います。今気づきましたけどね、あのシャーシはねスーパー TZ のスモークなんですけどね、あのこのリアにつけるやつはねなぜかホワイトなんですよねこういうこと、なんでここもスモークしなかったんでしょうか、よくわかんないですけど、なんか素人こういうバランスでいくようです。順調に今もパシャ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 、またミニ四駆キットというね棚にアップしてますけども、今のねキットたちをちょっとまあグループを作って公開したいなというのがまあありますんで、一番右のねここを押すとグループ作るっていうのがあるんで、それでちょっとグループをね作成させていただいて、ペコペコとカバー写真を設定してカテゴリーを選択、おグループを作成しました、できました。でこれは Twitter とか Facebook とか、メールとか LINE とかでお友達をいろいろ招待できるということですね。でこの Snaps の中には、まあ、もちろんそのグループ作成したんで、皆さんにねぜひあのアプリ落としていただいて、ハイパーダッシュ基地グループに参加していただきたいなと思うんですけど、まあそのね目標どうしようかなと思ったんですよ。まあせっかくだからねある程度目標を決めて募集した方がいいかなと思うんですけど、まあミニ四駆3249人目指すみたいなことなんですけどね、そんないけるかなっていうね、まあハイパーダッシュ基地はみんなで作る番組なんで、まあでもねいけるか、まあ一旦324までしようか、ミニ四駆の駆を抜いて324名を目指してグループちょっとね頑張ろうかなと思いますんで、あの皆さんスナップス、あのリンクにダウンロードの先ね載しときますんで、そこから落として、登録してグループ参加していただければいいかなと思います。でこのスナップス他にもね超便利な機能がいっぱいあって、まずはコミュニティ機、まあ神々ですけどね、あの下テロップ出します、コミュニティ機能ということでですね、コミュニティが取れると、コミュニティというのはですね、まあ、そのメールのやり取り、まあチャットじゃないけどな、メッセージのやり取りとかっていうのが、まあ、そのコミュニティになるということですね、そのコミュニティ機能が使えるのがまあ魅力と。でもう一個ですね、モーメント機能というのがあって、まあ、その大会とかね皆さんよく行くと思うんですよ、レースしたり友達と遊んだり、そういう時になんとスナップスの中にその思い出が残っていくと、そういう思い出をこう棚に入れていくみたいなこともできちゃう、
そういった感じのスナップス、ぜひあの番組概要の方にねリンク貼っときますんで、とりあえずグループ324人目指して頑張りたいと思います。まあ頑張るというかね、まあぜひぜひ皆さんあの見に来てくださいね。あのぜひパーツとかね、さっきあのやりましたけども、管理とかできますんで、スナップスをぜひお試しいただければいいかなと思います。ちょっとね残り作業したいと思いますんで、今日はそんなハイパーラッシュ基地、空力のコレクション片付けようという回でした。ありがとうございました。ビートマグナム TR、 わー懐かしい。そのマシンはビートマグナムの TRF 仕様だ。懐かしい。あ、パワーチャンプゴールド、あーありましたね、ありました。